GoPro の電池が切れああ、あるわ、あるわ。よかったよかった。食ってきてるわ。食ってきてる。めちゃくちゃ綺麗。うまいな。マジでほんまかかった、当たった。
ダッサ飛んでいこうかなと思って。一応ジギンガーやしジグ投げとかなあかんかな思って。あかんな。帰ろうか。ラスト。上手についてんかも。あ、お前。なんか当たったなと思って。そう、最後の最後に。やるな。そう。さすがただでは帰らんない。だいぶ当たってるとこ取ったるわ。見てて。あれ2つついて。2つ。悔しい。しかもフォアマンのジグやし。マジで引っかかると言われてるところやね。見た？カットがそうというか、そうというか、レード。まだついてきて。引きやん。引きしてるやん。気付けや。受けたな。めっちゃ。さっきのしゃくりが効いたんじゃん。それでもええねんけど。おお、でかいやん。しゃあ。でかいやん。この手のやつよう釣るわ。遠目で見たらいかに見えることもない。まあ、終わりますか。いや、よう釣った。何匹ばらしいたか。やー、めっちゃ釣れたやん。8回
回ぐらい割らした。めっちゃバラしてる。途中で小さい方になった。ああ、このやつになった。投げてたから。まあでも楽しかったな。楽しかったな。やっぱやるよ。てか、ここの方がええな。ここワンチャンあんで。あるな。う近いしな。ん。そう。エンジン来る上でここの方がええんちゃう今。今な。うん。さっきのお兄ちゃんはボラだけ？